うも、かじがや拓也です。今日はですね、なんとついにですね、待ちに待ちました第2弾の書籍の、宣伝ができる日になりました。やりました、第2弾です。ほんと第1弾がすごく評判良かったので、増刷増刷でですね、3刷りまで行ったんですけれども、そのおかげでですね、第2弾の、書籍を出すことができるようになりました。これがですね、今最新版の情報になっておりますので、これを見てですね、ぜひ、予約だったりとかですね、まあ、もう発売、12月7日発売になりますので、12月7日過ぎてる場合はもう買ったらすぐ届きますので、まあ、書店で買うのもいいですし、インターネットで買っていただいても構いませんので、ぜひですね、これを手に取っていただいて、第3弾第4弾と、続けて、いけるようにですね、ご協力もいただきつつ、これ本当に手にしていただくと、皆さんの知識がかなり広がると思いますので、この電気店見ていただいている方は特に、iPhone の情報とかですね、興味があるって方だと思いますので、そういう方には本当ぴったりの情報が、この中に満載でございます。はい、で、まあ、軽くどんな感じか雰囲気だけ見せますと、前回の本と違ってですね、今回こういうカラーになってます。全編カラーなので、かなり見やすいです。はい、カラーなのでかなり見やすいというのと、タイトルがですね、iPhone 芸人かじがや拓也の、すごい iPhone、超絶便利なテクニック123まで多分タイトル名で入ってるかなと思いますけれども、123の、超絶便利なテクニックが入っておりますので、もう全部ですね、皆さんの、知識に入れてもらったら、本当僕の代わりになるんじゃないかなぐらいの、知識量になると思いますので、はい、多分僕の持ってる知識量は125ぐらいなので、本当2ぐらいの差まで近づくと思うので、これ持ってたらですね、もうぜひこのタイミングで手に入れていただければと思います。はい、ちなみにちょっとチャプターとかが、ね、分かれてますので、軽く触れてみたいなと思いますけれども、まずチャプター1はですね、iPhone X8 8 Plus の、情報もありますし、あとですね、新 OS iOS11 ですね、iOS11 の情報が、入っております。はい、なのでこう皆さんですね、今使ってる iPhone でですね、例えば8じゃなきゃできないのかっていうことではなくてですね、最新のバージョンにアップデートしていただければ、その情報を使えますし、はい、逆にですね、最新の、アップデート、iOS11 にアップデートしてない方は、この本を見てですね、バックアップだったりとかアップデートの仕方だったりとかも載ってますので、これを参考にしながらアップデートして、その後 iOS11 の情報をこう楽しんでもらうとかっていう方法もいいと思いますので、もう全員そしたらもうこれ買うべきものですね。はい、ありがとうございますあとですね、チャプター2は、スピード命、iPhone を超高速で操作するテクニックとかですね、チャプター3、iPhone でとにかく手を抜く、ズボラテクニック、チャプター4ですね、YouTube かじがや電気店で大人気みんなが知りたいテクニックっていうね、はい、かじがや電気店のですね、唯一の弱点は、iPhone でかじがや電気店を見てる人は、見ながら操作できないんですよ。それがですね、この本を見ながらだと iPhone の操作ができるというね、また電気店の皆さんにもですね、おすすめの構成となっております。はい、あとですね、知らないと損 iPhone 芸人一押しの便利テクニックだったりとかですね、披露すると人気者にみんな食いつく面白系テクニックっていうね、はい、もしかしたら、この本の内容がですね、この後電気店出てくるんじゃないかみたいなね、それぐらい厳選した情報とかも入っちゃってますので、はい、ぜひ手に入れていただいてですね、最後、Twitter で聞かれたみんなに役立つ、トラブルシューティングですね、はい、っていうような感じですね、もう本当によく聞かれる内容とか、もう本当にこう編集していただく方もですね、Mac ファンとかですね、もう本当有名な雑誌とかの編集の方とかにも入っていただいたので、もう前回の本に比べるとですね、より充実した内容で、史上最高の出来というふうに、ね、なっておりますので、はい、ぜひですね、これを手にしていただければと思います。はい、価格の方がですね、1380プラスね、消費税となっておりますので、そこら辺もよろしくお願いいたします。はい、本当にですね、おすすめなので、一回ですね、ホームページとかで試し読みとかもできますので、インプレスという会社が出てますので、インプレスのホームページで試し読みもできますので、
ほんで買いたいけど一回ちょっと試しに見てみないとって方は、ホームページで見ていただくとかですね、あとですね、まあ、本当書店に行っていただいて、あの試しに見ていただいて、はい、多分立ち読みじゃ全部覚えきれないと思うんで、まあ、ちょっと見てですね、あの家帰って、残りの部分を見ていただくとかですね、していただければと思いますので、はい、本当に今日今これ手に入ったので私も、ちょっとすごい新鮮味を持って、接してますけれども、はい、あとですね、ちょっとお恥ずかしい話、僕の全身写真などが入っておりますので、全身の様子が気になる方、iPhone に興味はないけど僕の全身の様子が気になる方も、ぜひご購入していただければと思います。はい、あとですね、この、かじがや電気店を見ていただいている方限定のですね、マル秘情報を、2つお伝えします。はい、まず1つですね、この本のこの表紙のここ見てください。わかりますか、これ、ここ、はい、僕の T シャツが、めくれてます。はい、これですね、気づかずにめくれてたっていうことなんですけれども、硬貨でですね、硬貨とか紙幣で、たまに変な硬貨とか紙入ってるじゃないですか、あれ見るとラッキーじゃないですか、そんな感じのイメージですね、この電気店見た人だけわかる、ちょっとで分かりにくくなってるんで、多分気づかない人もいると思うんですけど、この動画見た方は、あ、なるほどな、なってるなっていうふうには気づくと思いますので、そこら辺もぜひ注目していただいて、はい、はい、2つって言ったんですけど、もう1つですね、実はこの動画見ている、いただいている方に、マル秘情報があります。はい、まあ、ちょっとかじがやファンの方は、もう気づいてる方もいらっしゃると思うんですけれども、はい、分かりますかね、T シャツが、今日おろした T シャツです。はい、なんかすごく生地とかがね、新鮮味があると思うんですけど、この T シャツですね、6枚目の青 T です。はい、どうでもよかったですかね。はい、これはちなみにね、何か使った T シャツなんですけども、はい、そんな感じですね、はい、すごい iPhone とにかくおすすめなので、もうぜひですね、本当に第3弾につなげたいので、本当に応援したいっていう方はですね、Android の方でもぜひご購入していただけますと幸いでございます。はい、まあ、こんな感じですね、今日はかじがや電気店、すごい iPhone の宣伝させていただきましたけれども、次回以降もですね、iPhone だったりとか、家電製品全般の情報をお届けしたいと思いますので、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。ではまた。